ボンジョーノ、こんにちは。亀屋食品商品部佐藤です。いつもありがとうございます。今日は自然派ワイン第2弾として有機農法で作られた EU の認定ロゴが入ったワインを紹介したいと思います。まずはこちらから紹介します。サラディーニピラストリーのファレーリオ、上代価格は1600円、納品価格は当社ウェブサイトをご覧ください。州はマルケ州、格付けは DOC、品種はトレビアーノ 65%、 シャルドネ 15%、 ペコリーノ 10%、 パセリーナ 10% です。ヴィンテージは2018年、熟成はステンレスとなっています。こちらも紹介しています。こちらもサラディーニピラストリーのロッソピチェーノ、上代価格は1700円、納品価格は当社ウェブサイトをご覧ください。州はマルケ、格付けは DOC、 ブドウ品種はサンジョベーゼ 70%、 モンテプルチアの 30% です。ヴィンテージは2017年、こちらはオーダルで6ヶ月熟成となっています。それではインポーターの情報をもとにテイスティングしていきたいと思います。まずはこちら、白ですね、ファレーリオなんですけれども、結構色は黄色いですね。結構濃い麦わらって感じですね。香りはですね、青りんごとか、そして白い花とか、そういう、なんかちょっと北っぽいような香りもしますね。非常にフレッシュ感がありますね。いいですね。綺麗に滑らかに入ってきますね。なんか自然派のあの美容臭とか還元臭みたいな、そういうのは全くないですね。でもすごいなんかナチュラルな感じがすごく感じますね。なんかキリッとした酸がすごくいいですね。次はこちら、ロッソピチェーノです。じゃあサンジョベーゼ、ロッソピチェーノなんでサンジョベーゼの中にモンテプルチアーノが入ってるんですけども、やっぱりモンテプルチアーノが入ってるんで、ちょっと普通のサンジョベーゼよりもちょっと色が濃いかなっていう、そういう感じですね。ルビーレッドっていう感じですかね。ベリー系の香りなんですけど、結構いろいろ飲んでと思うんですけど、こういうちょっとあんまりビヨビヨしてないワインって赤の方がちょっとビヨ臭を感じる時が多いですね。これもちょっとビヨ臭が少し入ってますね。あ、いいじゃないですか。いいですよ、これ果実味もすごいあって、ビヨ臭っていうか、なんだろう、ちょっと硫黄っぽい感じっていうんですかね。軽くそれが入ってて、バランスがいいんじゃないですかね。酸も結構ありますね。タンニンはさほどないですかね。なんかモンテプルチアの果実味で包まれてるって感じですかね。これも非常に、いいですね。なんか、第1弾の時の、デニス・モンタナールよりも全然、なんつうんだろう、普通の、美容ワイン初心者みたいな、そういう方におすすめするのがすごくいいんじゃないかなと思いますね。この価格帯の美容ワインは、特にはこの EU の美容認定ロゴが入ったんですけど、皆さん見たことあるとは思うんですけども、これですね、こちらのロゴですね。これ入ってるとやっぱり美容ワインないのっていう問い合わせ結構あると思うんですよね。弊社にもあるんですけど、お客様は直接お客様と本当に接しているときに、美容ワインないのって時にこれがパッて出てくると、なんかやっぱり美容ワインを扱ってる店ってなんかちょっとこだわり持ってやってるんだなっていうのがすごい感じると思うんですよね。だからぜひこれ、美容ワインなんだけど、そんな癖もないけど、普通のワインよりはちょっと美容っぽい感じっていうので、すごくお客さんにお勧めしやすいんじゃないかなと思いますね。ぜひワインリストに入れていただくと、なんかちょっと目を見張るっていうか、そういう感じのワインになると思います。ぜひ時代の流れに沿った美容ワインを
購入して使ってみてください。グラッツェ、今後もいろいろなワインを紹介していきたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いします。